では激辛ジョニーです。今日もみんなの心に火をつけちゃうぞ。やっていきましょう。はい、というわけで激辛遠征シリーズ第3弾ということで、今回は三重県にやってまいりました。今回はですね、白熊、四日市店さんに来ております。どうやら話を聞くと、なんと日本一辛いラーメンがここにあるということをね、察知したんで今回参ったんですけれども、なんとですね、まあ味噌ラーメン、なんかね、辛さレベルがこう、分かれてるらしいんですけれども、大きくね、こうバトル、スーパーバトル、トリプルバトル、キングバトル、デスバトルで、最後に今回挑戦する白熊ファイヤーということなんですけれども、なんとこの白熊ファイヤーはですね、今はですね、通常ではちょっと販売されてません。なぜかっていうと、辛すぎてなんと救急車が出てしまうということで、現在はね、販売されてないんですけど、なんと今回特別に、やらさせていただくことになりました。一応ね、まあ裏メニューというか、1個前のあのデスバトルもというものをクリアすると、一応白熊ファイヤーというものは、まあこうなんか、うな、なんて言えば、なんて言えばですかね、かかってこいやおいおい、こっち来いよ。誰だお前、誰だお前、おいおい、酒くせえぞ、おい、酒くせえ、おい、YouTuber、 誰だ、やめろ、おい、YouTuber、 やめろ、誰やお前。あれですよね、オーナーさんです。おっす、社長です。たまたま、ちょびーす、たまたま、ありがとうございます。ちょっとこの、よかったな、ありがとうございます。この白熊ファイヤーは販売中止ですね。もう無理なんですよね。無理、もうお咎めが入ったと。もう無理なんです、はい、これは。ただもう、ちょっと本当にもう、猛者、激辛モサみたいな、そう、そういう叩けなったらみたいな、あー、全然 OK。 あー、なるほど、それやったらかかってこいや、いつでも。あー、見すぎる。辛さの源はハバネロを使っているということで、はい、なんとこの白熊ファイヤーはハバネロを50倍、まあ50杯ってことでいいでしょうか。50杯、いや違う、はい、50倍やな、倍、うん、その誰の倍かわからんけど、ちょけてますね。ちょけたん、ごめん、おちょけすぎた。ちょけすぎた、本当にちょけすぎジョニー。ちょけすぎジョニー来た、おい、ズドン、やめろ、やめなさいと。頑張って、はい、頑張ります、うん、はい、俺は、うち白熊ラーメンは三重県ではもう、はい、名も知れた体育会系やから。あら、ま、残したら怖いぞ。残したら怖い。よし、望むところです。おい、かかってこいや。さっきからバトリスしていきましょう。おーれー、レッツゴー。さあ、白熊ファイヤー、うわー、こっちに来て、ありがとうございます。はい、大丈夫ですか。はい、看板娘さんも、はい、頑張ってください、社長。大丈夫、いただきます。さあ、白熊ラーメンさん、白熊ファイヤー、お手並み拝見ですよ。かかってこい。うお、やばい匂いしかしないぞこれ。ああ、これは辛い。ああ、これは強烈だ。一杯目の破壊力が尋常じゃない。これは辛い。一応美味しく食べられるレベルが、まあスーパーバトルからキングバトルらしいんですけども、麺いきましょう。ナイスジョニー、ナイスジョニー、これはやばい。これは辛い。これは辛い。辛いですね。ちなみに食べたことありますか、こちらは。さっきレンゲで一杯分だけ、はい、一口飲ませてもらったんですけど、はい、口の中も今でもやばいです。です。これぐらいやばいんですよ。どうか応援したい。頑張って。チャーシュー。これで最終ね。久しぶり。
は強烈マジで、まあ、救急車運ばれるのも納得ですよ。ジョニー、気持ちと体がついていかない。これは辛い。ナイスジョニー、ナイスジョニー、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 ジョニー。これは辛い。ジョニーさん素敵。ジョニーさん、ジョニーさん素敵。ナイスジョニー、ナイスジョニー。せっかく作ったのに残すの、残すのそれ。くっさ、ジョニー。じゃあ逆になんか僕が食べきったらなんかないですか。あるよ。先着10名様、オッケー。ドリンク一杯とかで何でもいい。全然オッケー。いいよ。あ、ラーメンごちそうする。ラーメン一、え、本当ですか。ラーメン一杯ごちそうします。先着何名様にします。何名が欲しい。大丈夫、まあ、お店の都合の3名やったら30名。大丈夫よ、その30名マジいいんすか。大丈夫、先着30名様、ラーメン1杯無料。1杯無料。うわ、激辛ジョニー完食。これはやばい。これはもうみんなの期待を背負って僕はこれ完食するしかない。ジョニー、これ頑張れジョニー。俺他の席からの声援が、はい、ジョニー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 。俺のペースで行かせてくれ。はい、いいよ。ただ悔やんだ場合は体育会系の懲罰が待ってるんだ。それは、うん、もうこれすでにもう罰ゲームですよ。これ、あ、言った、もうすでに罰ゲーム分かっとんの、ごめん。俺も見とるだけだ、スタークリアでも。俺はもうやるしかないですね。作った俺が悪い。ちょけすぎだね。これやばいっすね、これやばいっす。本当にやばいっすね。臭いもん。僕が臭いみたいに言わない。何もうまいな、くっさ悪い。ちょっと飲んでくるわ。一杯飲んだらまた来るわ。ちゃんと減らしとけよ。僕はちょっと持ちなんですよ。ジョニー、ジョニー、頑張れ。あー、麺と具材は食べ終わったので、残りこのハバネロ地獄の激辛スープを飲みまして、この激辛バトルにケリーをつけたいと思います。やめとけジョニー、ジョニー頑張れ。ジョニー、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 みんなにプレゼントしてやるぜ。はい、ごちそうさまでした。さすがジョニー、これはしんどい。マジでよかった。これはしんどかった。ジョニーよかったぜ。いやいやいや、いけた。
ましたもん。さすがやな。いやいや、これが今データで言うと、はい、0.1% 完食率、うん、あの、グーは食べれたの、スーパーに蒸す人っていうのが 0.1%、 いや、まあ、でも、見る感じ多分、平気でいけると思う。でもないか、スーパーしんどいですね。しんどいと思う。で、まあ、え、じゃあ完食したってことは本当にじゃあ何、いや何の話だった。先着30名様、40名様。え、おっしゃ、来い。マジっすか。ズダン、ズダン来ました。40名様いいっすか、大丈夫ですか。赤字店長ごめん、大丈夫。激辛ジョニー40名様、ラーメン無料で。もう赤字覚悟です。激辛ジョニー完食。はい、合言葉激辛ジョニーをで、激辛ジョニー完食で、完食したこれ。失礼してるわ。そう、残ってない。合言葉、激辛ジョニー完食で、おスタッフさんにお伝えしていただければ、ラーメン1杯無料と、ラーメン40杯先着、先着40名さん。多分お店のツイッターとかありますか。お店はインスタグラム、フェイスブック、お店の情報載せておきますんで。でもしね、ちょっとあのキャンペーンがもう先着40名なんで、ね、どうしたどうした、喋れないですよ、こなくて店員足し次第、終わり、終了とさせていただきますので、はい、そんな感じです。ナイスファイツ。あ、そしたらちょっと辛さレベルの発表をしていきましょう。はい、白熊ラーメンさんの白熊ファイヤー、辛さレベル、じゃらららじゃら、辛さレベル8です。ジェイ、ハバネロの、強烈な辛みが効いてましたけれども、チャーシューが美味しかったですね、辛さの中にも。あ、チャーシューがちょっとこだわりがあるか、炙りチャーシュー、炙り、あー、チャーシュー炙ってるか、非常に香ばしかったですね。まあ結構激辛好きだったらね、辛さの中にも旨味を感じられるような、そんな一品があったんです。なんちゃってね、なんちゃってなんちゃって、ナイスコメント。プロっぽいこと言っちゃいますけど、まあまあでも本当に美味しいよ。これ以外にも全然美味しいラーメンありますよね。ということで、キャンペーンやってますんで、店員40名、はい、先着ですので、ぜひ、来てください。というわけで本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。今後が良ければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。あと激辛ブログも更新してますんで、ぜひチェックの方よろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。またね。ちょっとくっさ、くっさ、あれマジで。じゃあごめんごめん、ごちゃ、マジでごめん、もう一回、もう一回、生理的に無理。